夢がこぼれそうだから波に向かって歩こう金がなくなったら帰ろう君に一番近いドアの前で周年の時もパーティーに行けなくて残念だなと思ってたらペペさんとカツオくんとヤスくんと森さんがこんな素敵な企画を考えてくれてやっと今日なら来れると思って楽しみにしてきました。ありがとうございます。お疲れ様です。で、せっかくなんで最近歌ってる曲もちょっとやってみようかなと思います。最近78歳の山本さんっていう植林をずっとインドネシアでやってる人に会って、でそれでずっと続けてることに対してすごい感動して曲を書いたら CD になってしまって、それでその CD が売れるたびに3本の木がインドネシアに植えられるっていうプロジェクトをやってます。
もしかしたら78歳になってもシンジさんの歌が聞こえるかもしれません。わかんないけど聞きたいです。で、私も歌い続けます。ありがとうございます。Mila
俺